きげんよう。ごきげんよう。浅井亮さんの性欲、うん、はい、映画化が決まりましたね。そうなんですか。はい、うん、映画化決まりました。稲垣吾郎ちゃんと、うん、あの源ちゃんの奥さん、あー、ガッキー、ガッキー、はいはい、が多分ダブル主演というか、はいはい、あー、あの役とあの役ねって感じなんですけど、うんうんうん、ちなみに、うん、皆さんこの性欲読まれましたでしょうか。もうよ、もちろん読みましたよね。はい。ちなみにあの、はい、霧島部活やめるって要は、うん、映画はもちろん小説も読みましたよね。はい。なるほど。映画は見ました。なるほど。まあ、僕もあの浅井亮さんは、うん、霧島と何者しか読んでなかったんですけど、うん、まあ、結局映画化されたやつを読んだだけなんですけど。はい、はい。今日はこちら、この性欲は正しい欲と書いて、はい、性欲、これがどんなお話かと言いますとですね、妻と息子の3人で暮らす検事、あの裁判官、はいはい、弁護士検事の検事の男の男性と、うん、ショッピングモールの寝具売り場で働く女性と、うん、大学の学園祭実行委員の女の子の3人の、はい、主にこの3人の視点で、うん、令和に向かう時の、はい、うん、まあ、なんか令和0年を、X デーとすると、はい、令和まであと何日、うんうんうん、誰々の視点、うん、みたいな、うん、あの霧島っぽい、うん、霧島もあの、うん、主人公と、はい、カメラ部と、うん、主人公とカメラ部くらいか視点が違うのは、うん、あとまあ女の子ですね、あ、はい、はい、うん、の視点で描かれるんですけど、うん、この性欲もその3人の視点で、視点というか3人の周りで起こる出来事を、書いたものですね、はい、で、まあ、これ何て言うんでしょう、性欲、正しい欲と書くんですけど、はい、まあ、僕が言う性欲って、はい、ストレートじゃないですか。はいはいはい、正しい欲ではない、正しい欲ではとは書かない、書かない僕の性欲って、はい、ストレートなんですよ、はい、多分これは、うん、まあ俗に言う、俗に言わない、うん、これはもう多分圧倒的な、はい、多分マジョリティなんですけど、うん、そうではない、そうではない人たちの、うん、まあ、なんかぜひ読んでいただくか、映画化が決まったので、はい、映画を見ていただくかなんですけど、小児性愛ってあるじゃないですか。はいはいはい、うん、それすら、うん、多分、うん、少数派じゃないんですよ。ムラムラする構造っていうのは、うん、多分どこにムラムラするかっていうのが、まあ、それはもうマジョリティだと。で、僕は多分、うん、マジョリティ。マジョリティの、マジョリティの中のマジョリティ。はいはいはい。ですけど、僕もですよね。はい。はい、ただ、で、小児性愛すら、うん、おそらくそれは、うん、マジョリティ側。その、持ってる、性欲を持ってるみたいな意味。持ってない側がいる。対象物ですね。何を対象にして、うん、その人が興奮するのか。うんうんうん、が、小児性愛すらも、まだ、マジョリティ、はい、それ以外ってなると、はい、なんかあるんですか。ぜひじゃあこの性欲を、はい、お読みくださいと思ってます、はいはい、で、あのこの動画の中でね、 HSP だっていう人の方がきつくないっていうこと結構言うじゃないですか、うんうん、要は傷つくんだ、うんうん、っていう時に、うん、あなたはこれこれこういう風だから私は傷つくんだ、うんうんうん、わかります、言いますが、はい、そうやって言われた時に、うん、こっち側は傷ついてますよと思うんですね、うん、はいはいはい、うん、ただなんて言うんだろう、向こうが傷ついたっていうのは、うん、こっちが結構なんて言うんだろう、無自覚の場合が多い、わかります、なんか、うん、普通だよねこういうのってさ、うん、っていうのに傷つくわけですよね、うんうん、で向こうが言う言葉は多分、うん、無神経だになるんですよ、うん、そう傷つきますよね、どっちがその言葉的にきついか、うんうん、みたいなのを僕はここでよく話すんですけど、うんうんうん、やっぱね、浅井亮さんはね、はい、この傷ついた僕をね、うん、慰めてくれないんですよ。傷つくんだって、無神経だっていうのは、あ、要はその、うん、視点を持つ人たちが、はいはい、それぞれ、うん、
そちら側の人であったり、うん、そちら側なんていうんだろう、少数派マイノリティ視点の人がね、はいはいはい、それぞれの視点が少数派の人なので、うん、攻撃するときは、うん、マジョリティ側に対して、うん、吐くんですね。はいはいはい、でそれを僕は読むわけじゃないですか、はい、傷つく傷つくんですよ、うんうんうん、でまたより少数派の人は、はい、分かるわみたいな見方をする、うんうん、する人がいるじゃないですか、うんうん、例えば僕はストレートです、はい、がストレートじゃない人に対して、うんうん、私は分かってるのよ、うん、みたいな人に対しても、うんうんうん、虫ずが走るんだよみたいな、うんとマイノリティ側はよりマイノリティ側は、うんうんうん、みたいな視点が入り混じったり、うん、美醜、はい、美醜が混じったりで二等兵が傷ついた性欲、はい、デイリー1個目この寺井良樹っていうお父さんの悩みは、うん、自分の息子が、うん、まあこれ簡単に言うと、うん、ユタポンなんですよ。あ、はいはいはい、で、うん、このケンジです、ガッチガチのケンジです、うんうんうん、いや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 と、うん、俺今までね、うん、いろんな犯罪者と会ってきたと、うんうんうん、言いたくないけど、うん、ここで多数を占めるのは、うん、一回語って外れた人、うんうん、要はなんて言うんだろう、うん、まあこれがね生きづらいって言えばそうなんですけど、うん、このレールってあるじゃないですか、見えないレールってあるじゃないですか、はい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 、見えない自由が欲しくてなんて歌ってますけどはい、はい、見えないレールもあるんですよね、うんうんうん、でそこに当てはまって楽に生きれる人は、うん、多分生きやすいんでしょうね、はい、で、まずここでねお父さんは、はい、息子がユタポンなんです、うんうんうん、でユタポンは言うんですよ、うん、YouTube やりたいと、うんうん、設定してと、うん、でも お父さん無理だよと、うんうんうん、みたいなところで言うんですね、うん、パソコンに内蔵されているカメラとマイクでもできないことなんだけどさ、うん、これとこれとこれが欲しいんだけど、うん、ちょっと今ソフトの設定ができないんだよねで、お父さんが何かを喋ってほしかったから、うん、息子に何て言うんだろう歩み寄ろうとした、うんうんうん、あそれをお父さんが言った今で言ったところ息子がペラペラペラってできないことを喋ったんですね。でお父さんが言うんですよ息子に対ユタポに対して、うんうん、結局お前は俺にどうしてほしいんだよって言った後に、うん、そう言った時ヒロキは、うん、自分が今息子の話が理解できない苛立ちをそのままぶつけているのだと自覚したって、うんうん、俺やん俺よく言うやつやんこれって、うん、結局何をすればいいのって、うんうん、コツコツしながら、うん、っていうのが出てきてですねまずズキューンと受けるんですね。でちょっと話の前後置いときますが、うん、言葉だけ読みますね、うん、マジョリティというのは、うん、何かしら信念がある集団ではないのだと感じる、うん、マジョリティ側に生まれ落ちたゆえ、うん、自分自身と向き合う機会は少なく、うん、ただ自分がマジョリティであるということが、うん、唯一のアイデンティティのなる、うん、そう考えると特に信念がない人ほど、うん、自分が正しいと思う形に、うん、他人を正そうとする行為に行き着くというのは、うん、むしろ自然の摂理かもしれないで出てきて、はい、僕よくここで、うん、マジョリティのみんなって言ったりね、うん、みんなそうだよね、うんうんうん、って気軽に言って、うんうん、実際そう思ってるんですね、うんうん、みんなは僕と同じ考えのはずだ、うん、っていうのは最近もうまざまざと違うっていうのを思い知らされるんですけど、はい、だからここで出てきたそのマジョリティというのは、うん、とって生まれてまあ育ってきたから、うんこの人は自分自身と向き合う機会が少なく、うん、あ確かに俺自分ってないんだよ自分ってなんだよって、うんうん、いつもこの動画で言ってるけど、うん、えもしかしてマジョリティじゃない人って、うん、自分ってあるのとか自分持ってますみたいな思ってるだけですよねちょっと君がね入ってくるとね話はこじれるので、はい、ちょっと黙ってもらっていいですか、はい、で第3、うん、中学生がね中学高校の時とかによく目立つグループの男の子が、はい、なんかジャムパンをね、うん、ブイって割ってね、うん、エロいだろって、うん、で、うん、っ
LGBTQIA のどれかの人にそれをやるんですよ、うんうん、で男どもはそれでゲラゲラ笑うじゃないですか、うんうん、要はそのマンス何だっけ出てこない、いや男社会って結構下品ですよね、はい、下ネタが面白いやつって結構上の方に行けるんですよ、その男の集まりの中で、うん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 、でそういうのをやってるのをふーんって見てるようなのがあるんですけど、みんな不安だったのだ、不安だからみんないちごのパンに興奮するかどうかを確認してきたのだ、女性器に興奮するようになった自分が不安だったから、これはね多分女性ですね、このくらいの年齢で女性器に興味を持つというのは多数派の修正派かどうか確かめたかったから、ガッキーのセリフですねこれは、そういうね、このガッキーちゃんは田舎の高校で育つんですけど、まあその男の目立つグループ、あれですね、マイルドヤンキー、はい、マイルドヤンキー集団、はいはいはい、もう週末はみんなでバーベキューっしょ、うんうん、川で、うんうん、ウェイでしょ、うんうん、っていう集団を、うん、まあ、そういうふうにそういう目で見ている、うんうん、で不安だから、うん、周囲の社員を巻き込んでまで噂を流す、周囲の社員というのは、うん、またこの子はガッキーはですね、うん、前に勤めていた会社で、うん、いろいろ嫌な目に遭うんです、うん、でそのガッキーは、うん、マイノリティ側です、興奮する対象物が、あいつを異物だと思っているのは自分だけじゃないと確かめたかったから、うん、異物と感じるものが周囲と一致するという事実をもって、うん、自分が多数派、はい、すなわちまとも側の人間だということを確認したかったから、うんうん、なんでこの男どもがジャムパンとかバッて割って、はい、ほら興奮するだろっていうのも仲間作りであると、うん、それはで それを足して不安って言うんですね、うん、まともの側の岸にいたいのならば、うん、多数決で勝ち続けなければならない、うんうん、そうじゃないと、うん、お前はまともじゃないのか、うん、と覗き込まれ、うん、排除されてしまう、うん、昨日までの自分のような誰かに、うん、でドミノが倒れていくと、うん、みんな本当は気づいているのではないだろうか、自分はまともである、うん、正解であると思える唯一の拠り所が多数派でいるということの矛盾に、うん、3分の2を2回続けて選ぶ確率は9分の4であるように、うん、多数派でずっと立ち続けることは立派な少数派であることにと、うんうん、ドミノが次々倒れていく、うん、本当は怖かったのではないだろうかと、うん、みたいなことが書いてあってですね、うん、あマジョリティ、いや僕も今このなんて言うんだろう、うん、俺だって傷つくんだよみたいなことを言うんですけど、うんうん、これは、うん、そうか不安なのかとっていうところで、はい、僕は、うん、この性欲を読み、うん、若干食らいつつも、うん、じゃあ多数派って何が不安なんだろう、こういう時誰に聞こうと思って Google さんに聞いてみたんですね、はい、多数派、うん、何が不安かって、うんうん、打ったところ、うん、出てきたのは、うん、ニューヨークタイムズ、はい、なぜ多数派は誤った被害妄想を抱き、うん、少数派を攻撃するのかと、うん、白人至上主義者とかね、はい、あの人たちも、うん、今アメリカでは、うん、アングロサクソン系ですね、はい、が、うん、優位であり、うん、でもそれをこじらせた人が KKK みたいなやつとか、うん、ナチズムに行き、うん、白人至上主義みたいなところに行くんですけど、はい、これを読むと、うん、彼らもヒスパニックとか、うん、アフリカンアメリカンとか、うんうん、力が弱い人たちが増えていくことで、うん、力を持ち、うん、自分の今の立場がひっくり返るのを、うん、恐れて、うん、ああいう行動に立つとか、うん、現在スリランカで起こっている大統領が、うん、いなくなっちゃってますよね確か、うん、スリランカってそれも要はイスラム過激派によるテロ攻撃を機に、うん、今また民宗教対立の泥沼に陥っていると、うん、でも今そのスリランカは人口の 75% の大
半がその仏教徒であると、はい、ただその仏教徒の彼らは、うん、自分らは追い詰められた少数派である、うんうん、なんていうのを思ってるみたいなんですね、うんうんうん、まさかこの性欲を読み、はい、Google で調べて、うん、スリランカにたどり着いてですね、はい、でこの不安をね、うん、これをするといいですっていうのが多分動画のオチとしてはいいんですよねで、ま、今までの今の流れでいくと、はい、マジョリティにいられなくなることが不安だって話ですよね。そうですね、うんうん、そうなんでしょうね、うん、マジョリティは何が不安なのか、うんうん、これは何を解決しようとか特に考えて、はいはい、考えずに始めてるんですけど、うんうん、これを読み、うんうん、白人至上主義者とかもね、はい、結局はその自分が強い立場でいたいんだやっぱり、うんうん、でマジョリティが本当のマジョリティ、本当のマイノリティを、はい、じゃなくてこう、まあ、数が力じゃないですか。選挙とかそうですよね。選挙とかなんか結局国葬もやっちゃいますもんね、うん、はい、この人が、はい、この社会性生物なんで、はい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 、こう数で力を持った生き物じゃないですか。あ、確かにそうあの最近ハラリさんはまた否定されてますけど、うんうん、まあハラリさんのホモデウスで言うと、うん、まあ我々が今こうやって生きてるのも、はい、弱いけど生きてるのも多分この数の力で、うん、数の力なんでしょうね多分、うんうん、だからその大多数側にいる方が勝率が上がるみたいな、はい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 、だからそこから外れるのが不安みたいな。でジャムパンをこうやって割って見せるんですね。で仲間だよなってそうエロいやろって、お前、まあ、それに本当に興奮するかっていうと、まあ、大多数しない気がするんですけど、まあ、ただそれをなんて言うんだろう、笑うかどうかですね。そうそう、楽しくその時間、楽しい時間を共有できるかどうかで、はいはい、仲間かどうかを試してるって話ですよね。これは多分ねどこでもこういうのは行われてるんでしょうね、うんうん、でジャムパンは僕今初めて聞きましたけど、はい、っていう、うん、なんて言うんだろう、で私は、はい、マジョリティ側にいるっていう自覚が強いので、うんうん、非常に、はい、打たれたはい、はい、うん、ものですね、うん、そこまで言うことないじゃんって、うんうんうん、俺頑張って生きてるよって。まあでもそうですよって言っとけばいいんですよ多分。え？何の解決？いやだって急にマジョリティでいることが不安だから、はい、あいつらはそんなことやってるって攻撃してくるわけじゃないですか。攻撃っていうかあの心情のトロですね、うん、だからあそうですよって言っとけばいいんですよでこっちとしてはね、うん、言いたいのは、うん、なんて言うんだろう、それは一緒だよかもしれませんよ、はい、いや無自覚だろうが自覚があろうが、うんうんうん、傷つけられたなら傷つけられたでそれは一緒なんだって言われるかもしれないんですけど、うんうん、こちとら、うん、マジョリティにとっては、うん、多分ね傷つけようなんて多分思ってないと思うんですね多分、うんうん、だってこう人それぞれだよっていうのも、はい、まあ、マイノリティ側の意見も正しいかもしれないけど、それはこう押し付けられるとこう反発するわけじゃないですかこっちもそうするとそうで、それ言うならこっちも、うん、この意見僕こうなんですけど、うん、なんですよね多分、うんうん、でその価値観が違うからそこでまあ歩み寄ればいいぐらいの話で、傷ついたとかわざわざ折衷ですねそう、はい、だからこれがまあどう映画化されるか、うんうん、